山本リンダさんといえば、困っちゃうな、どうにも止まらない、狙い撃ちですよね。これらのヒット曲が代表曲と言えるのではないでしょうか。そんな山本リンダさんが芸能界入りするきっかけとなった出来事や家族について、そして活動内容について解説していきますので、最後までご覧ください。プロフィール、本名稲葉篤子、誕生日1951年3月4日、出身地福岡県小倉市、現北九州市、事務所リンダミュージックオフィス。山本リンダさんは福岡県の出身で、父親がアメリカ人、母親は日本人の両親のもとでハーフとして誕生。彼女の父親は軍人でした。リンダさんが生まれて間もなく、1歳の頃に朝鮮戦争にて戦死してしまいました。リンダという芸名は父親に付けられた愛称で、スペイン語、ポルトガル語の美しいを意味しているといいます。父親が亡くなってからは、母親が女手一つで彼女を育てました。その生活は決して裕福ではなく、苦労が多かったようです。さらにリンダさんがハーフということでいじめに遭っていたので、そういった点でも苦労していたのは言うまでもありません。そんな時でも母親は彼女を優しく慰めていました。大阪出身の母親は醤油味のお好み焼きを作ってくれて、そのお好み焼きはリンダさんにとって特別なものであったようです。リンダさんは大好きなお母さんを楽にさせてあげたいと思い、1962年の小学6年生の頃、モデルのオーディションに自ら応募。結果は見事合格。雑誌シオンの人気モデルとして活躍することとなりました。彼女の父親が愛称で呼んでいたリンダのことや意味合いを事務所の社長が知って、そのまま芸名として採用されることになったそうです。山本リンダとして活動を開始し、1966年に困っちゃうなで歌手デビューし、翌年の第18回 NHK 紅白歌合戦に初出場しました。この大ヒット曲となった困っちゃうなが誕生したエピソードとしては、作詞作曲家の遠藤実さんに会った時のことです。遠藤さんからの質問で、ボーイフレンドはいるの？と聞かれた時、彼女はリンダ困っちゃうなと答えたといいます。この発言を聞いて曲のイメージが湧いて、困っちゃうなを作曲。結果、100万枚の大ヒット曲になりました。ところがその後はヒットが出なく、低迷していきます。1971年に彼女は事務所を移籍し、その年の7月から12月まで毎日放送の仮面ライダーに出演しています。当時移籍をすると、半年間は歌手活動を自粛しなくてはいけないという決まりがあり、女優として活動していたのでした。移籍した翌年、リンダさんは大ヒット曲をリリースします。それはこれまでとはガラッと変わった印象のへそ出しルックで歌う、どうにも止まらないでした。大人の色気と激しさを前面に押し出した曲で、この曲のデモテープを初めて聴いたときに、とてもかっこよくて惚れ込んだのだといいます。この曲を手掛けたのは、当時売れっ子だった作詞家の阿久悠さんと作曲家の戸倉俊一さんのコンビです。この曲の大ヒットにより、第14回日本レコード大賞作曲賞、第3回
日本歌謡大賞放送音楽賞、全日本有線放送大賞を受賞しました。徳良さんのレッスンでは厳しい指導がされていて、腹から声を出せ、睨みつけろ、笑うなといった言葉を投げかけられていたといいます。さらに彼女の活躍は続き、1973年にリリースした狙い撃ちや、翌1974年の狂わせたいのや、ジンジンさせて、燃え尽きそうなどでヒット曲を連発していきました。狙い撃ちというタイトルがボールをヒットさせることを想起させると言われ、東京六大学野球の明治大学応援団は作詞家の阿久悠さんが OB だったこともあり、この曲をチャンステーマとして導入。このエピソードがきっかけで甲子園で行われる高校野球の応援歌として定番となりました。当時の彼女を知らない世代でも、狙い撃ちなら知っているという若者が多いですね。リンダさんは歌手活動だけではなく、写真集を出したり、バラエティ番組に出演したりと、活動の幅を広げていったのです。しかし、1970年代後半の頃になると、再び人気が低迷していきました。さらにリンダさんを陰で支えてくれていた母親が、自宅浴室での事故死。享年50歳だったといいます。この頃リンダさんは所属事務所から解雇を言い渡されてしまい、地方のスナックで歌の活動をしていくこととなり、厳しい時代を過ごしていたのでした。1990年になるとテレビアニメちびまる子ちゃんの番組内で、主人公のまる子がリンダさんの真似をしたことからリバイバルブームとなり再ブレイク。番組内で本人役としてアフレコにも挑戦しました。この番組によりリンダさんのコンサートに小さいお子さんも来るようになったといいます。そしてリンダさんを知らない世代からも支持されるようになりました。1997年にはテレビアニメ新天地無用の主題歌である夢はどこへ行ったをリリースし、約20年ぶりにシングルランキングでもオリコンチャートへの復帰を果たしました。そんな山本リンダさんは2001年に結婚されていて、夫となったのは常葉大学教授の稲葉光彦さんです。リンダさんにとっては初婚でしたが、稲葉さんは再婚でした。彼はリンダさんより7歳年上の男性で、友人からの紹介により知り合いました。稲葉さんは死別された奥様との間に2人の子供がいます。リンダさんは50歳の時に結婚しましたので、子供はいないようですが、今でも夫婦仲が良く、休日には一緒に過ごしているといいます。リンダさんの両親はすでに他界していますし、兄弟もいないので、家族ができた今は心強くなったのではないでしょうか。そんな山本リンダさんは2021年3月に70歳を迎えましたが、実は2019年6月に接触事故を起こしてしまいました。相手はなんと楽天の三木谷社長の車でした。お互いお抱え運転手が運転していたようで、幸い怪我もなく無事でしたが、三木谷社長の車のミラーを破損してしまったといいます。リンダさん本人の運転ではなかったので、大きなバッシングへ発展することはありませんでした。現在のリンダさんはシャンソンライブを行ったり、テレビ出演も行っており、精力的に活動しています。自身の YouTube チャンネルにて新情報を発信していて、新曲の明日への翼の紹介をしたり、45周年記念ライブの様子なども投稿しています。
山本リンダさんのこれからの活躍も楽しみにしています。最後までご視聴いただきありがとうございました。